8ヶ月とか6ヶ月とか待ってた方はもうとりあえずじゃあもう先にメスでとかオスでとかっていうのでもう決まってて1週間目ぐらいああそこだったよいしょよいしょ。あいいママの近くで産んで。はい。もう一枚ご飯飲んでうん